航空自衛隊の F-35 護衛戦闘機が青森空港に緊急着陸をしている中、F-35 護衛戦闘機を操縦するパイロットも今までのパイロットとは違う任務も担っているとの情報をキャッチしました。今回はこの F-35 戦闘機のパイロットに着目して詳しく見ていきます。なんといっても訓練は過酷で、訓練後は100歳になっているとか、なっていないとか。アメリカのロッキード・マーチン社が中心となって開発した F-35 ライトニングには、2023年現在アメリカの同盟国並びに、友好国が唯一調達することが可能な、いわゆる第5世代戦闘機として、今も採用国を増加させ続けている。F-35 ライトニング2の本家であるアメリカは、言う及ばず、日本も、航空自衛隊において、F-4 ファントム、F-15 イーグルの代替機として、通常滑走路で運用される A 型105機と、短距離離陸、垂直着陸運用が可能な B 型42機の調達が予定されている。世界初の実用化された、いわゆる第5世代戦闘機であり、同じ、ロッキード・マーチン社が開発した F-22 ラプターに次ぐ機体として、F-35 ライトニングには開発されたが、その使用用途は、大きく異なると目されている。F-22 ラプターは、それまで、いわゆる第4世代戦闘機として、世界でも、実戦の空戦において撃墜されたことはないという、最強の名を冠された F-15 イーグルを代替する聖空戦闘機として、かつての旧ソ連との冷戦末期に、開発が始められた。しかし、F-22 ラプターのアメリカ空軍への実戦配備が開始された2005年には、すでに旧ソ連は、その14年も、前の1991年に崩壊を終えており、同機は、当初750機とされた生産予定数は、大幅に削減され、わずか200機弱に止められた。これは、それまでの冷戦期に、アメリカの最大の仮想敵国であった旧ソ連が自滅したことによって、高性能ではあるが、同時に、高コストである F-22 ラプターの存在意義が損なわれたことが大きく影響し、採用もアメリカ空軍のみに限定された。そして、実際、そうした F-22 ラプターをめぐるアメリカ側の判断は、大枠では間違っていなかったと思われる事象が、今年2023年2月に中国の偵察気球の飛来によって示され、同機は初の空対空ミサイルによる撃墜をこの件で記録した。冷戦末期に過剰なまでの高性能と高コストをかけて開発された F-22 ラプターの実際の空中戦による初の戦果がこうした偵察用気球であったというのは実に皮肉な巡り合わせだという以外に、他に適切な言葉を探すことは困難だった。こうした F-22 ラプターに比して、同じ開発元の同時初位第5世代戦闘機とはいえ、F-35 ライトニング2が西側諸国を中心に、すでに世界およそ17カ国以上で採用され、商業的にも大きな成功を収めていることは特筆に値するだろう。F-35 ライトニング2がここまで順調に採用国を獲得できた背景には、同機が JSF ジョイントストライクファイター計画という究極の多用途戦闘機を目指す指針の下で企画されたことが最大の理由であろう。JSF ジョイントストライクファイター計画は、アメリカは元よりイギリスやカナダ等を含むアメリカの広範な同盟国に対して、従来個別に用いられていた聖空戦闘機、戦闘攻撃機、戦闘爆撃機等を集約して代替する一大プロジェクトだった。具体的な機体例としては、アメリカ軍の場合、F-16 ファイティングファルコン、A-10 サンダーボルト、F-A-18 ホーネット、AV-8B ハリアー2が、イギリス軍では BAE シーハリアー、カナダ軍では
CF-18 ホーネットなどがその対象機であった。こうした広範な用途の機体を、基本を同一のプラットフォームとする機体で賄うべく、F-35 ライトニングには通常滑走路使用の A 型、短距離離陸、垂直着陸が可能な B 型、カタパルトを持つ航空母艦用の C 型の3種が生み出された。また、F-35 ライトニングには、機体そのものが備える優れたステルス性能に加え、高精度なレーダーセンサ類と、その情報を友軍に共有するデータリンク機能、アフターバーナー未使用でも、超音速巡航が可能な飛行性能を実現させた。こうした F-35 ライトニング2の持つ機能は、採用国が他のいわゆる第 4.5 世代とも言われる既存機の改良型と比較した場合でも、費用対効果の点でも大きく抜きんでていると評価され、多数の採用を勝ち得たことは間違いない。そんな F-35 ライトニング2の採用国の中には、軍事同盟こそアメリカと締結はしていないが、中東における強固なパートナーであるイスラエルも含まれており、同国では同期 A 型を50機調達することを確定させ、さらにその数を25機増加させる可能性も指摘されている。そのイスラエルにおいて発行されている日刊の英字新聞の一つにエルサレムポスト紙があるが、同紙はこの2023年6月に F-35 ライトニング2に関する記事を掲載し、同機を同国空軍の航空戦力の最先端に位置するものだと改めて力説している。このエルサレムポスト紙の記事では、元アメリカ海軍のパイロットで F-35 ライトニング2の C 型を借り、実際に航空母艦の航空隊で勤務、現在はロッキード・マーチン社において同機のテストを担当する人物のインタビューを掲載した。そこでは、F-35 ライトニング2を操縦するということは、操縦者の体に大きな荷重、G が負担としてのしかかるとされ、さらに、これが戦闘機同士の空中戦ともなれば、その搭乗者にかかる負荷は筆舌に尽くしがたいと表現されている。現行の F-35 ライトニング2が搭載するプラット&ホイットニー社製の F-135 ターボファンエンジンは単発だが、同機を最大速度マッハ 1.6 まで加速させることが可能で、A 型の場合の最大の負荷は9ギガに達すると交渉値でも謳われている。しかし、この F-35 ライトニング2の最大速度であるマッハ 1.6 という数値は、例えば F2 にラプターであれば、同マッハ 2.0、いわゆる第4世代機である F-16 ファイティングファルコンでも、同マッハ 2.0 以上と取り立てて大きなものではない。むしろ、従来の第4世代戦闘機がアフターバーナーを使用して、非常に短い時間だけ最高速度に到達可能なことに比して、F-35 ライトニングにはそれを使用せず、超音速巡航が可能とされているため、操縦者への負荷が高いと言いたかったのだろうか。また、同記事の中では、F-35 ライトニング2と F-16 ファイティングファルコンとを比較し、後者は、次期のレーダーセンサ類で収集したデータを、3面のディスプレイ上に表示し、操縦者が、事故の能力で対処方法を考える必要があると述べている。これに対し、前者の F-35 ライトニングには、1面のみの大型ディスプレイに、その情報をすべて集約して表示することで飛行中の現状の認識力を飛躍的に向上させており、システムによるアシストで、操縦者の負担を大幅に削減していると続けている。ここにおいて、F-35 ライトニング2の搭乗者は、機体の操縦というよりも、各種の兵装を操作する、オペレータ的な行動を主とすることが可能で、それは、星空戦闘や対地攻撃任務に止まらず、情報収集を担う、
電子戦能力にも優れると評価している。こうしたエルサレムポスト紙の記事が指摘した F3 ゴライトニング2の能力は、くしくも製造元であるロッキード・マーチン社が、同機をゲームチェンジャーと評したこととも符合する点が非常に興味深い。前述した F2 にラプターの中国の偵察気球の撃墜が、初の空中戦の成果であるという現実ともリンクするが、まさに F3 ゴライトニングにも、これまでは、ほとんど実戦における投入は少なく、したがって、成果と呼べるほどの事例も、皆無に等しい。イスラエルが、この点で、何らかの実績を示す、可能性が高いのではないかと目されているのは、同国が対立するイランに対して、ロシア製の S-400 地対空ミサイルシステムが配備される恐れがあるためで、その動きが、今は特に注視されている。ロシア・ウクライナ戦争においては、ロシア軍は、この S-400 地対空ミサイルシステムや、全モデルの S-300 を、今も数多く配備しており、このため、仮に、ウクライナに、西側諸国から、F-16 ファイティングファルコンが供与されても、その効果を疑問視する声も聞かれる。その意味でも、イスラエルの F-3 ゴライトニング2と、イランの S-400 地対空ミサイルシステムとの対峙が実現すれば、どのような結果が生じるのかが注目されており、それ、まさに、西側諸国の兵器の精度が問われる争いになるのだろう。